地域脱炭素が環境省のやつから募集がかかったんですけれども、はい、富山市さんにこの前行った時にですね、何をやったらいいか分かんないとか、ちょっと事例、他社というか他地域の事例も聞きたいし、富山の特性も分からないということで、これはもう堀先生に聞くしかないなということで、今回堀先生にいろいろお伺いできればと思っております。本当一般的な視点からも、なんかいろいろおかしいなとか思うところとかもありますので。わかりました、はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ、今日はですね、富山大学の堀先生にお越しいただきました。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではまず堀先生、堀先生の、研究されている内容とか、あといろいろ過去の経歴とかもいろいろちょっと自己紹介をいただいてもよろしいですか。はい、大学でずっとあの建築分野におりまして、で、建築 の環境分野なんですね、そちらをメインにやってました。で、時代としましてはもうバブルの頃に学生をやっておりまして、使って、消費して遊べるみたいな感じの世の中だったんですけれども、バブルの学生ってすごそうですね。先輩方も建設関係で、リクルートにいらっしゃるんですけど もう何でも好きなもん飲み食いしろよみたいな感じの、そんな時代。そうなんですね。でも、ただその中にあって、その先進学しまして、で、早稲田大学の理工総研という外部の、研究などを受けるところがありまして、そこ の、嘱託研究員でやっておりまして、その後昔の建設省ですけど、国交省 の研究機関である建築研究所、そちらの方で、さまざまな省エネルギー建築や、制度などについての業務をやっていたところです。で、もう15年になりますか、15年ぐらい前に、富山大学の方に新しく建築系の、学部ができるということで、着任したところですね。環境を良くしていこうと言いますと、どうしてもエネルギーを使うんですね、はい、エネルギーやお金なんかを当然使う。そうすると、例えば24時間暖かくて快適な環境というのを作れるわけです。はい、ただそれで一方的にお金やエネルギーを使い続けて環境を良くしていくのも良くないだろう。で、省エネルギー、省資源いや省エネルギーっていうのも同時にやはり問題が顕著になってきましたので、抑制もしなきゃいけない。で、ここで僕がひねくれてるんですね。世の中が省エネルギー大切だって言うんだけど、いや、そんなに省エネルギーしたいんだったら、明日からね、ドテラかなんか着込んで、で、ね、暖房も何にもつけなくって生活すればいいんじゃないの。家庭の住居住めばいいじゃん。そうそう、裸電球1個で生活すればいいだろうって。いや、そういう生活は嫌なんだよね。で、この類の話っていうのは、全国いろんなエネルギー関係に限らずあるわけですね。例えば、原子力発電にしてもそうなんですけれども、僕が、福井県というのは、原発銀座とも呼ばれていた、そうですよね、場所でして、はい、で、生まれ、小学校に通ってた、福井県にはたくさんの原子力発電所があるんですよ、なんていう話を聞いてて。はい、はい。僕がある時、初めて気がつくんですね。いや、あそこで作ってる電気って、全部関西電力だから、福井は使ってないよ。福井全部は使ってない、全部ではないんですけれども、多く北陸電力さんの方で、関連もんですから、はい。あれ使われてないのかと。関西ね、はい、行っちゃうんですよね、関西。なんでこんな、わざわざ違うところでやってるんだ。ここら辺に非常に疑問は感じてはいたんですね。だったら、こっちの方がいいんじゃないかっていうように、普通に考えたら思うようなこと。で、これが、いっぱいある。で、先ほどの話に戻りますと、はい、省エネルギーって言うんだったら、使わなきゃいいじゃん。はい。極論は、はい。でも使いたいんだよね。この、ジレンマと言いますか、じゃあ、どこに落としどころをつけるのかって言ったときに、現在の、生活水準や、文化水準、それを、維持しつつ、永続的に
な生活を可能にできるという、まあ、そこ の, あの線引きを、しようということに な,、はい、なるわけですね。はい、でじゃあさらにそこでまたひれくねって考える、でもそれを自分たちだけがやればいいんだ。例えば、ね、あの伊藤さんとかってあの旅行とか行かれますよね。旅行、はい、大好きです。旅行は、ね、旅行して例えば北海道に行く、はい、であの飛行機に乗っ て, 飛行機に乗ってエネルギーを持って行くんですけども、はい、これ、例えばあの、まあ、伊藤さんは全国あのいろいろ回られてると思うので、はい、多分僕なんかよりも何倍もエネルギーを使ってると思うんですけど。出ますね。どうでしょう、はい、でじゃあそれを伊藤さんが使って僕は使わない、うんうんうん、もしくはもっと使ってない人もいる、はい、でどの状態で先ほど の, その生活水準などを維持するんだっていうことなんですね。はい、これは世界的に見たらもっと違うわけですね。ああ、そうですね、うん、で我々はあの世界的に見たらトップ 5% ぐらい の, の, のエネルギーの使い方してるんだと思いますけれども、はい、それを言うと今あの僕は日本の中でエネルギー使ってないって話をしてもいや世界的に見たらどうなのってちょっと僕はのその線引き考え直してもらわないといけないじゃないの、はい、っていうことになります。確かに。でそこまで来ますとじゃあ省エネって一体誰のために何のためにやるんだろうってなっていう話になってくるんですね。ですからあの僕は大学でその授業なんかで話をしたり、うん、それこそあの富山市 の, その、エネルギーの関連の話をするときもスタンスは一緒なんですね。あのね、そのスタンスっていうのが自分がこう思うからこうしましょうっていうスタンスではなく今の話にかなり近いです。例えば富山市さんが省エネルギーをやりたいんですっていう話をしたときに、こういうふうな政策を考えてます。でその政策は誰のために何でやるんですかっていうところに全部戻ってまいります。あの例えばのその富山市さん、あの 富山の方で自治体が、まあ、2050年のカーボンニュートラルに向けてっていう風な錦の御旗を立ててですね、いろんな話をされてる。これまあ日本あの富山に限らず日本全国そうだと思うんですけども、はい、そこで出てくるのが例えばPV ですとか、はい、水素などさまざまなRE 電源にへの置き換えっていうのをテーマとして掲げられてます。はい、で、うんうんうん、ところがじゃあそこで出てくる目標っていうのが例えば PV を 何万キロワット何メガワット入れましょうで、風力発電なんかもこんだけ入れましょうという数字的な目標だけなんですよ。でここに対する理由がないっていう今多分これ全国一緒だと思うんですけども。なるほどですね。何のために、うん、何のためにがないんですね。ただですねこの誰のために何のためにを言い出すと、うん、これがですね大変なことなんです。大変なこと、ね、まあ、府中の再開発に対して、はい、これは一体誰のためにやるんですか。でもちろんその、発注元といいますか、もちろん申請元が富山市ですから、じゃあ富山市さんが、はどうなんですかっていう質問を会の中で投げかけてくる。はい。で、それの意図っていうのは、富山市さんが省エネルギーを通ったのに、CO2 の発生を少なくしたいって、これはもちろんです。で、その上で、じゃあなんで富山、府中のエリアにおいてそれを行うの、うんうんうん、府中のエリア全てを PV で埋め尽くしました、はい、過剰なまでに風力発電入れました、あこれで随分減りましたねっていうのはもちろんいいんですけども、でその結果当然そこにはお金もかかりますし、はい、でじゃあそのかかった費用っていうのは誰が持つんでしょうか、うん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 、で、そうすると大概今の現在 の, その市場価格からすれば、まあ、そういったその省エネルギー削減をすることに対して、経済的には絶対にマイナスなんです、ね、結構お金がかかるみたいですからね、はい、うん、それをどうやって、
折り合いをつけるのか。なるほどですね。そうすると富山市のじゃあ CO2 を削減しようってことの中に一個として府中のプロジェクトあったと思うんですけれども、はい、集まってるメーカーさんとか、富山市さんとかいろんな方から見るとこれがその富山市の脱炭素っていうのを外れちゃうとちょっとやりたくないなっていう思いにもなっちゃったりするんですかね。経済的にやっぱマイナスとかなると多分そこが一番難しいと思います。ね、もちろんその CO2 と経済の話だけではないわけですよね。はい、例えばその府中のプロジェクトでもやっぱり一つ目玉になっているのがレジリエンスの強化。はい、これはやはりそれも含めての価値だと。で、見えない価値が。で、さらに例えば PV なんかを使うことによって、うん、今までと生活が随分変わります。そうなんですね。例えば例えば夏に冷房で、今ですと例えば冷房の設定温度は28度にするといいですよみたいなね。まあ、この話もね、この話で多分1時間ぐらい別の話があるんですけど。そうなんですね。なんで26度がの方が気持ちいいのに28度にしなきゃいけないんですかって言うんです。確かにそうですよね。それもまた、ね、先生が先ほど言ってたみたいに、なんか昔だと環境の話っていうのは、エネルギーを使って過ごしやすくするっていう意味だったんですよね。その時ってじゃああんまりなんかその今環境っていうと省エネとかエネルギー使わないっていうなんか思いだと思うんですけど、なんか節約みたいになっちゃってるんですけど、そうじゃないですよね。そうじゃなかったんですね。で、すいません、だからこっちの方に入っちゃうとまた話が長くなっちゃうんで、はい、戻してきますと、PV にしたら今どうしてもやっぱり夏の昼間余り気味になるので、はい、逆にガンガン冷やせよって話。まあ余ってももったいないし使って使って、そうですもう快適してよと。そうで本当に、うまく使うんであれば、例えば昼間の発電で逆にちょっと冷たいぐらいまで冷やしてやって、はい、ナイトパージっていう例えばコンクリートの躯体を、まあ、夜中に風なんかを通してやって躯体そのものを冷やしてやる、はい、それによって今の暖房エネルギーを削減しようなんていう手法もあるんですけれども、はい、それをもう昼間にも PV で、冷やし続ける。おそしてやると例えば、PV の方が太陽が沈んだ後も、はい、躯体そのものが冷えておりますので長続きするんですね。そうです、うん、なんかそういった先生は建築と環境ってことなんですけど、建築のそういったなんか昼間に使っておくと夜も保冷効果があるとか技術っていうのは結構あるもんなんですか？でもうたくさんあります。そうなんですね。たくさんではないかもしれませんけども、建築の中でも例えば住宅系と非住宅系に分かれますけれども、これはエネルギーの使われ方が全く違うんですね。で、住宅系の場合使ってるエネルギーのおよそ半分ぐらいですかね、半分ぐらいが給湯なんです。そうなんですか。だからお風呂に入りさえしなければ、はい、実はエネルギーって半減できる。そうなんですね。じゃあみんな2日に1回にすればエネルギー半減できるんですね。それが2日に1回だと4分の1になりますけど。4分の3です。4分の1。削減量が4分の1ぐらいですけども、それを例えば、今ですとエコキュートっていうのがあります。電気では。はい。で、これを使いまして、先ほどの昼間に余ってる。はい。はい、でこれを昼間に沸かす。で沸かして夜を振る。で今はこれはちょっと時代の背景もありますけれども、はい、20年ぐらい前で言えば、深夜電力、これをいかに使うかっていうのが省エネルギーであり省 CO2 だったんですね。それはベースに原子力っていうのがあります。ですから、はい、今あるエコキュートっていうのは深夜にしか深夜に動かして、まあ大体朝7時、まあ深夜電力帯が終わる時間帯に、はい、まで湧き上がります。はい。で、そこで湧き上がったのって、お風呂に入るのって12時間後なんですね。
大体。おお、じゃ結構ため、そうですよね、朝、はい、夕方、うんうん。結構とか夜に。はい、あのじゃ あ, あの朝お湯でお湯沸いたからすぐ入るかってね、そ, あのそんなゆとりのある生活ができたり、ね、その間にもずっとせっかく温めたお湯がどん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 熱が逃げるわけですね。あ、やっぱ逃げちゃうんですね。でそのお湯を沸かす効率も上がりますし、あとその時に使う電源として先ほど、まあ、昼間に余りがちなその PV、うんうん、はい、これを使うことができるので、はい、これだけでかなり省エネルギーというのは進むことになります。ああ、そうなんですね。富山になると雪も結構降ったりとか、日射もちょっと冬場だと、まあ、少ないかなと思うんですけれども、富山でも、まあ、PV は入れると結構水害に有効ですか？いや、これも僕の持論になりますけれども、はいはい、今のゼブやゼッチなどの話、はい、なんか全国的に進められてますけれども、はい、僕は個人的にはその太陽光発電を富山に置いとくのはもったいないなと思って。もったいない、はい、今パネルも値上がりしてる中でそれで富山を選ぶっていうのがちょっとなさそうですよね。置くんだったらね、沖縄とか置くんだったらいいとこで高知とかね、に置いた方がいいんだと。まあ、そこはまだちょっと遠いにしても、はい、例えば、富山で言うと、東海側、山を越えまして、はい、太平洋側、例えば岐阜県とかにね、はい、ちょっと置かせてもらう。はい、うん、まだその方がいい、ね。そうしますと、冬場の日照時間も全然違いますので、今富山の方はもう冬場の太陽光発電もほとんどなくなって、まあまあそこまで言うとはもうちょっと言い過ぎかもしれませんけれども、はい、冬はもう本当に日照率がやっぱり下がりますので、はい、もったいないですね。せっかくある設備もったいないですね。ちょっと山越えて県境を越えて、はい、太平洋側に置かせてもらう、はい、うん、で何勝手に俺たちの土地に置いてんだと、まあ、これはもう良くないので、うんうん、太平洋側に置くことによっておよそ1割から、1割程度ですかね、はい、年間発電量で1割程度で、冬季だけで言えばもっとかなり割合が増えるんですけども、はい、それを増えた分そのままちょっと、はい、その岐阜県産なり長野県産なりにちょっと浮かせて諸話題として、はい、お金、うん、そうですね、ウィンウィンですね。そうなんです、その通り、はい、なるほど。でこれがいいんじゃないか。でこれが実現しないのが、はい、それと契約の形態が違います、ね、で まあ、例えば岐阜なんかで言いますと中部電力さんになりますので、はい、ちょっと中部電力さんにちょっと電気を配りますね。でちょっとそれ富山の発電、PV で発電したので、ちょっと富山まで送り返してもらえませんかね、うん、こういうやり取りが必要になってくるので、はい。まあ、絵に描いた餅とまでは言いませんが、うん、可能なんだけれども、はい、現実的ではないかなっていうのが、ね、物理的にはできるけれども、うん、いろいろな問題がちょっと出ちゃうっていうところなんですね。はいはい、先ほどの話で原子力、福井県出身ということで原子力のお話が、はい、あれが関西に行っちゃうっていうお話あったと思うんですけれども、はい、でも、まあ、どっか適したところで再エネとかも作って、はい、で運んだ方がいいってことですよね。あ、そう思ってます、はい、個人的には僕は逆に適材適所っていうのが適材適所の方が、うんうんうん、なってます。ですから、それこそ日本中の電源というのは、もっと太平洋側や南の方に並べて、で、それで、うんうん、北の方なんかに送ることができたら、一番もう効率がいいんだね。これはもう分かってる。効率がそうですよね。全然違うんですもんね。うん、なんか、そういう意味で言うと、先生、先ほど絶地とか自分のお話もされてたんですけど、そういった1個の落ち単位でやるよりも、ある程度の、例えば、町内単位とか、さらにはなんか市の単位とかで、融通し合う方が、結構効率的なんですか？もちろんそうです。もうこれはもう間違いないんです。で、例えば、今、まあ、北陸ではありますけども、例えば、住宅を、オフィスビルを全部化しよう。ゼッチ化しようと
で屋根の上に太陽光を載せます、はい、ところが例えばこれ町内で考えてもらいたいんですけども、じゃあうち載せましたよ、でうちはもうゼロですっていう風になります。で例えば隣もあじゃあうちもやろう、じゃうちもやろうってみんなやるんですね。で、まあ、将来これがの一応今のところの国が目指している方向性なんですけども、はい、そうすると各家庭にパワーコンディショナーと、太陽光パネルはいいでしょ、太陽光パネルがあったよね、はい、屋根の上に置いたと。でそこから自分家の中にパワーコンディショナーを置いて、それで、各家庭ごとに家計と連携何に使ってやる、はい、で完全に自分たちでやって自分たちで全て消費できて完全にオフサイトで、ゼロで生活できるという仕組み、これも可能は可能です、可能ですけど、はい、ただそれをやるためには非常に莫大なお金が今かかることになりますので、その点数分必要なんですね、機器が。そうです、で、さっきの話戻しますと、10軒のお家があったら 10台のパワーコンディション、おで、じゃあその自家消費に関しても、例えば僕の家があって屋根についてた、で例えば今日はちょっとみんな家族でみんな旅行に行ってるんで誰も自家消費使わないから全部売ってますよ、ところが隣のお家は今日の親戚とか集まって24時間やってるよ、だから、うん、PV だけじゃ足りないから、系統から買ってますよ、はいはい、隣のお家で余ってるんだけどそれを隣に、なんか変な話ですね。そうなんです。でこれは数が集まれば集まるだけ平準化されていきますし、で、はい、例えばそのさっきの PV なんかもパワーコンディションなんかなども1台でいるわけですね、はい、はい、共用できるわけですね。ですから非常にコストダウンも可能ですし効率など、はい、全て良くなる。でところがこの PV を進めようとしていた背景のところですと、じゃあそういった例えば地域や地区などでやろうということは、認められなかったんですね。そうなんですね。どういった問題があったんですか？やっぱり立憲とかの所有の関係とか、あと電力の融通関係とかになろうかと思いますけれども、はい、ただ今PPA として例えばあるうちらの町内で PPA の団体作ろうよ、はい、でうちらで屋根の中で町内で、町内の公園も含めて、はい、なんかすごい PV いっぱい作って、で、はい、じゃあ基本は自家消費なんてもするんだけども、じゃあ余ったやつをなんか買い取ってもらうような、もしくは提供するような会社っていうのもできるのかなと、まあ、ここら辺は仕組み作りとして、はい、今後進めてもいい一つなのかなと思います。なるほどですね。今お話を聞いて宮古島がふと思い浮かんだんですけど、はい、あれもやっぱ各家庭のものは全部一個の事業者さんが持ってるんですけど、先ほどおっしゃってたみたいにどっかがお留守でお隣さんが、ね、今日はいつもより使うって時、その誰かが取り仕切ってくれるとその融通ができるようになるんですね。でこの本当はこの、うん、僕の考えを言うと、その本当にそれぐらいを取り仕切るのは自治体であったり、はいはい、国とかがやるべきかなと思います。でそれによって損益が発生すると思うんです。あ、はい、でその損益を見込んで、含んで、設置できる、もしくは、最初の方の話に戻りますけども、国内に再エネをこれだけ入れたいんだと、で入れるにあたって当然これだけ損するんだけども、金額的に損するんだけれども、うん、その目標に向かって作るっていうことができるのは一個一個の家庭ではなく、やはり自治体などでそこは賄うべきなのかなと思っています。なんか確かに先ほど先生が自分中心じゃなくてのためになんでやるっていうところが、もっと一個の企業だとね、うちの利益とかって考えがちですけど、自治体とかになると本当に自治体の脱炭素しようっていう目標が結構なんていうかしっかりしてそうですよね。そこがやっぱり
く進まない、もしくは今どこも悩んでいるところではあるだろうかなと思うんですね。で、2009年にフィットですね、フィット制度が入って、当然爆発的に増えるわけですけれども、結局そこで増えたっていうのは皆さん儲かるからいう部分ですよね、はいはい、プラスになるから、はい、で、プラスになるからっていうものがあるから増えた。じゃあそこに出てきたのが、別にその効率や先ほど言ったの融通の話ではなく、日本全国どこであったとしても何キロ乗せてくれれば一定価格で買いますよっていう、これだけしかなかったので、出てきた。で、今アフターフィットになって、アポストフィットでしょうか、このまんまじゃもうこれ以上増えないよね、もう買取価格も下がってて、もう経済的にメリットはなくなってきてるよっていう、じゃあここから先どうやってそこを増やしていくかっていうのは、やはり税金なり何らかの供給をしなきゃいけないと思います。でもう一つ、その前の、フィットの時から言われてたのが、結局、例えばお金を持ちの方ですとか、はい、もしくはこれがちゃんと経済的に成り立つような企業としての電力の開発、これがメインになってましたので、そうじゃなく、それ当時は結局一般市民、僕も含めまして、自分自身そのフィットにかけられている税金などが得られない人たちにはもう付加金として、この後電気代高くなってんだなっていうふうに乗せられてきたわけです。うん、そうですね。うんうんうん。だから、非常に不公平感のある。そうですね。マンションにお住まいの方なんか、ちょっと不公平感じちゃいますよね。そうですね。うんうんうん、その辺が難しいです。マンションとか、集合住宅に住むだけで、エネルギー消費量かなり減るわけですから。あ、そうなんですね。空調環境とか。でもなんかこれから、じゃあ、もっと、じゃあ、例えば富山市の脱炭素をしようってなった時に、会社さんとして、わかんない。なんか会社単位や個人単位として、本当に脱炭素をやろうって 100% 思ってる企業さんって、どれぐらいいるのかなっていうのが不思議に思うんですけど、なんかそういった税金とか補助金とかが入ることで、企業も協力するインセンティブとかっていうのは、必要ですよね、きっと。例えば日本を代表するような例えばトヨタですとか、はい、大きな企業になれば、そのイメージとして、その企業が得てる利益をそこに還元することっていうのは、はい、ただありますよね、はい、ただこれがその富山県に多くある中小企業なんかになった場合は、自社の、利益を削ってまでやるかという、だから僕はやらないと思います。例えばですね、今回府中のプロジェクトがあったと思うんですけど、はい、ああいった事例がもしマイクログリッドできたとすると、富山市のその府中エリアのマイクログリッドって他のエリアにとってなんかどんな影響とか、どんな見られ方でなんか注目とか集めると思いますか？府中エリア、今先ほども言ったように、ね、北陸の地域で、じゃあその PV などを載せてっていうことから言うと、なんで北陸なんですかって話なんですね。例えばこれが、国からしてみれば、例えばマイクログリッドに対する助成金ということから考えたら、いやいや、北陸でやるよりも、これね、名古屋や。同じものを別でやったらいいんじゃない？の方が削減量多いなってなっちゃうんですよ。まあそうですよね。で、だからこそ北陸でやるっていうのはすごい意義があって、これは、はい、他のマイクログリッドが作られているところには何か背景の理由があるんですね。今実現されている千葉の方の、マイクログリッドにしても、例えば地震や災害などによって、ライフラインの、が、なくなったりする問題があったですとか、はい、そこに対して、
まあ、その町内などで、助成金がありきの話でありますけれども、助成金があったのでマイクログリッド作って形成してたことによって、非常にレジリエンス強化が図られていたっていうのがあります。でこれを逆に見ますと、何もない状態の、はい、例えばレジリエンスって言っても、富山っての非常に災害が少ないんですね。意外ですよね。なんです。まあ、もちろん地震などもありますけれども、はい、まあ、ちょっと歴史的に見ますと、河川の氾濫というのが一番多いんです。水害が多いんですね。が多いですね。で、これをかなりしっかりと、直しまして、はい、富山市なんかでも、その水を別のところに流す、まあ、公園の方に流すような仕組みですとか、さまざまな対策が取られてますね。で、その地震や台風なども、やっぱり北側にあるせいか、東海の方が。ないですね。弱まっちゃうんですね。弱まります。そういうことですね。とか、雪は山脈の上だけど、台風は弱まっちゃうんですね。その台風弱まっちゃうんです。で、ほとんどまともな台風が来ないっていう、はい、別に期待してるわけではないんですけども、でそのレジリエンスに対して の渇望っていうのがあまりないんです、正直。僕の意見というよりも、富山県にいらっしゃる方、皆さんがおっしゃるのが、富山県はね、この立山に守られてるんだよ。トンガだよ。山の神に。いや、もう、しっかりとした3000メートル級の山でもしっかり囲まれてるって、もう、なんですから、ね、もう地震もなんか、もう揺るがない、はい、しっかりと地です、というふうに言われてるもんですから、はい、そんなことはでもないんですけど、でも、なので、じゃあそこになんでわざわざマイクログリッドを作るんだっていうのは、これは、今後の、その、再エネなどを入れていくためのモデルになりうると思ってます。はい、逆に何も起こらないところでやることがモデルになるんですか？だから府中で成り立って成功して、まあ、住民なり自治体なり全てがウィンウィンになれるような形であれば、できるであれば、はい、これは他のどこの県のどんな場所であっても通用するようなビジネスモデルができる。そういうことなんですね。確かに千葉とかだと、もう絶対に災害嫌だからやりたいって人がもう主導を引っ張っちゃうけれども、そういうのがなくてフラットにできるってことは、どこでもできるっていうことなんですね。今日の一番最初からお話ししている、その、じゃあ誰のために、何のためにっていう、そのお金のためなのか、CO2 のためなのかっていう。で、これが、ある意味、その府中に対してはないんです。ないんですね。まあ、ないって言っちゃうと、プロジェクトでやってる方々に怒られちゃいますけれども。はい。はい。ただ、市が持っている、まあ、体育館等々の施設、うん、これらがまとまると、かなり効率化が図れる。はい。うん、で、さらに、まあ、もちろん、経済的にメリットがないわけではないです。試算の結果でも、はい、契約をまとめてやることによって、今現在 の市場形態ですけど、エネルギーの市場形態に対して、かなり削減ができるというふうなメリットがありますので、これが成り立つんであれば、もしくは例えばそこに対してそれでもいくらかマイナスの部分がある、じゃあこのマイナスの部分はその CO2 の削減ということから市なり県なり、はい、国なりがからの助成金というのが得られればいい。逆に言うと、その CO2 を削減することに対していくら払えるんですか。いくらそこに、これが見積もれる事例かなとも思う。そういうことなんですね。確かに平和なところでもできるっていうことは、そのプラスである環境価値とか防災価値にいくら払うかっていうことであるんですね。そうです。なるほどですね。そしたらですね、ぜひ堀先生に、じゃあその府中マイクログリッドが全国のその励みになるようなお話だったんですけれども、もしあえてですよ、あえて府中だったり、まあ府中じゃなくても富山県内でマイクログリッドを本当に、まあいろいろしがらみなく場所を選べるとした時には、まあいろいろ北陸って水力多いとかもあると思うんですけど、富山に適したものってどんなものがあると思いますか？これ難しいですね。
富山は、富山だけで言いますと、実は再生可能エネルギーで 80% 賄ってる県なんです。ありちゃってるんですね。ありえないと思いません、でもこの話。いや、すごいですね。ありえないと思います。うん、これは、何かって言ったら全部水力です。あ、そうなんですね。水力のによる発電量、富山県の発電、県内の発電量。これを富山県が使っているエネルギー量で見たら 80%、水力だけで賄えてるよねっていうことになるんです。じゃあ逆にそういう意味ではその使ってるエネルギー本当は 80% だけど、なんていうか他のとこに安分しちゃってるじゃないですけど、北陸管内に安分されちゃってるってことなんですか。今は北陸県内だけではないんですけども、他の黒部ダムというのがございます。はい、地と涙と汗の黒部ダム、はい、はい、もうあれもプロジェクト X なんかでも毎回見て毎回泣くんですけど、毎回泣くんですよ。もうそれぐらい好きなんですけれども、プロジェクト X 今どこで見れるんですか。私ずっと探してるんですよ。こちらの NHK のデマンド、オンデマンド、 NHK オンデマンドであるんですね。見ようと、はい、本殿さんのですか。その通り、そうですよね。そう、あ、じゃああっちに行っちゃってるんですね。そうなんです。関西で使われてるとみなされている。そうなんです。いや、使われてます。見なされてる。実際使われちゃってるんですね、あっちで。しかも、送電線も、これ関西電力の送電線が富山県内を行います。関西電力の送電線で富山県内に入ってきてないんですか。ないです。あ、そうなんですね。でなので今、見なされてますよねって、それ、正しい認識なんですよ。だから普通だったら、あれ、これで北陸、電力さんの系統に一旦流れて、例えば北陸の、まあ、福井の方の、発電所からのやつが関西電力に、まあ、この玉突きのような形で送られてれば、それでいいんじゃないのって思うんですけど、はい、実際は違うんです、はい、これ。あ、違うんですね。これ関西電力がわざわざ向こうまで引っ張って。向こうまで引っ張って。たまに、例えばね、北陸電力さんが、関西電力さんから、電力、まあ、じゃあ融通してください。まあ、こういったやり取りをやってるもんですから、はい、はい。じゃあ関西電力さんからお願いしますってもらってるのは、実のところ、いや、そこの川、黒部川での発電したやつを、まあね、大阪の方まで送って、まあ、でもまた戻してきて。そういうことなんで、なんかちょっと、どうなんでしょう、送電線。なんかこれ、不思議な気しません。不思議な感じしますね。なんかおかしいじゃないかな。なんか不思議な感じします。で、それも不思議なんですけれども、先ほど言ったその、うん、じゃあ北陸、富山県はもう日本でも、もう8割も再エネでやってますよ。なんでうちら何もしませんっていうのがおかしいでしょ。うん、それも不公平ですね。土地が恵まれてたんじゃないのみたいな。うん、そうそう。で、うちで作ったやつを関西さんに送ってんだから、再エネ増やすのは関西さんがやってくださいっていうのが、理論が成り立つんでしょうかね。ここら辺がね、難しい。難しいですね、確かに。今、まあ、現実的には、北陸の、すみません、富山での河川で発電した電力っていうのは、北陸電力の幹線に流れておりますので、はい、福井や石川県。うんうん、まだ新潟県の一部などに送られてますので、うん、それを、いや、再エネは、これ富山県だけで使ったんですよっていうことを、無理やり言うこともできないでしょうし、例えば北陸電力さんにしてみれば、別に県の境目はあるけど、県境はあるけど、別に言ったらなんか壁が立ってるわけでもないですし。そうですね、電気は足りないところにね、流れてますし。そうなんですね。なんかそれを言うと逆に富山県は水力たくさんあるのが、まあ、関西方面にも行ってたりするっていうことなんですけど、うん、まあ、府中のマイクログリッドが、まあ、確かに何もないところでやるっていうのはぜひやってはいただきたいものも、それをお聞きするとなんかそのね、山陽エリアとかに太陽光のマイクログリッドいっぱい作って、富山に大きい送電線作っちゃったらいいんじゃないかって、ちょっと思っちゃうんですけど。いやいや、もう単純にそうだと思いますよ。で、ベース的になるその再エネとしての、ね、
まあ、水力系統でこれは富山持ってますんでこれもまた皆さんにね送り出すからでこういう融通するのが一番いいのかなでこれはこの話ってあの地産地消と全く逆ですよね逆ですね確かにあの適材適所はいそしたら北海道は風力しかなくて太陽光は沖縄とか九州専用ってなった方がいいんじゃないのかなってで大きく見るとなんか日本を箱庭的に考えて、うん、あのシムシティって分かります？昔町づくりのシミュレーションゲームなんですあのシミュレーションゲームあ知ってます知ってますはい知ってますのように作る自分たちで作れるんだったら多分そうするんですあのちょうどあの北海道で停電が起こってた時なんですけど起こりましたねはい停電が起こってきた翌日の新聞かなんかの九州電力の買い入れあの抑制って出てなんか変な話だ でこれいやあもう送ってあげたいなまあ実際別にあの北海道があの別に電力が発電量が足りなくって停電してるわけじゃないんですよあはいでしあのじゃあ九州で余ってるやつを送るとしてもあのその結局これ、送電網こちらの方の仕組みが、はい、じゃあ僕がこうコマを動かすみたいにあじゃあここのやつ今こっちに送ってっていうのができないっていうのが、今の問題ですよねでこれはあのアメリカでも一緒ですだからそのカリフォルニア西部の方で今風たくさん吹いてて今すごい発電量上がってきたよ、はい、なんで余ってるからじゃあニューヨークに送りましょうかって言ったらできないですああ、さすがにちょっと、できないんですね。そこまでは、そんな大きくつないでないっていう感じなんですね。うん、ありがとうございます。ゼッチとか、地域マイクログリッドって結構ちっちゃい単位だと思うんですけど、うん、そうなると、森先生のお話だと、結構送電線の増強とかも大事なテーマになってくるんですか？僕の中のイメージだと、例えば、はい僕ん家を絶地にしましょうって言ったときに、はい、間に、多分うちだと北陸電力さんだと思うんですけど、例えば北陸電力さんに、うん、あ、絶地にされるんですか、わかりました、じゃあうちのあの、絶地券一口いくらでって、これ何口お買い求めください。あ、堀さんのうちだったら、何年間これだけ使ってるので、じゃあ何口買ってください。で、その何口は、この北陸電力さんが、なりもしくはの中部電力かもしれないですけどもどっかにある太陽光パネルを買わせていただきますああなるほどはいもしくは北陸電力さん の水力かもしれないですはい、はい、でじゃあうちわで何すればいいかって言ったら別に普通に普段通り生活してくださいただしお宅の分っていうのは全て RE レビューになってます、うんああ、面白いですね。うん、確かに、全部自分で、あ、うちはもう本当物理的にやるぞっていうよりも、そういう、じゃあ貢献したいのであれば、まあそういう券を買って、それが、なんか全体的な融通に良くなるようになるといいかなっていうところなんですね。はい、僕は今そのゼビアゼッチを普及させましょうっていうことになると、これも日本全国がもう一個一個が、発電所になって、で、はいまあ、VPP の話はありますけれども、それぞれが、それぞれでも本当独立できるんだっていう形も確かに一つあるんですけども、僕はそれよりも、誰も何もしなくって、ただ、普通に今までと同じように、北陸電力さんから、系統から電力を供給してもらう。ところが、これはもう今 100% 再生可能エネルギーでできてるんですよって言った方が、僕は現実的じゃないかなと思ってます。ああ、確かに一人一人のその家庭の人とかが物理的になんかやろうって言うと結構みんなのエネルギーと、まあ、知識も必要になりますけれども、バーチャルでやれば、まあ、ある程度知ってる人がここやりたいんだけどできないっていうのが結びつかないかもしれないですもんね。ここにその経済的な損得っていうのも絶対発生しますし、例えば、うんうんうん、今北陸なんかで多いんですけども田舎の方で、非常に大きな、日本全国、日本一住宅面積の広い県ですので、はい。200平米ぐらいのね、住宅に、おじいちゃん、おばあちゃん、二人だけで住んでますっていうね。
うん、私からも最近連れ添いなくしまして、一人で住んでるんですけど、うちが寒いんですけどっていうね、そういった相談を受けるんですけど、おお、でもこれそうですねとしか言いようがないです。おお、だから寒いんで、じゃあ断熱改修しましょうかとか、それこそなんか設備入れましょうかとか。例えば、じゃあ今も、このおじいちゃんの今からの世の中、この小 CO2 の時代なんだから、おじいちゃんちの屋根の上に、屋根の、PV 乗っけましょう。いくらぐらいかかるんだ。200、300万でいきます。で、これで誰が得するんですかねって言うんです。ですよね。結構酷な話ですよね。そうです。なるほど。うん、別に、これわしが死んだらもう取り潰すんだけどなんですかね。そうですね、そういう問題、お家に関わると確かにね、築年数とかこの後どうするの問題も出てきちゃいますよね。そうするとそういった方々にその断熱改修や省エネルギーだということをお勧めすることはできないんですね。うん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 、ありがとうございます。今の話だと結構その脱炭素を待ちでやる分には、まあ、いろんな人が関わってて、ね、持ち回りで見たりしたらいいんですけど、やっぱ個人単位でやると結構暮らし方って関係強いんですね。もう関係強いですね。今はまだ自分たちだけでのプラスマイナスの損得勘定でできますけども、それこそ九州のように買取制限がかかってきたりとか、はい、でさらに今後自家消費分と売電価格など の価格差っていうのもどんどんまた広がっていくと思いますので、じゃあどうやっ、じゃあ今せっかくなんで自家消費をするために、じゃあ昼間に洗濯もしよう、昼間になんとかやることをやっとこうみたいなね。冬はちょっと太陽が出ないから、ちょっとおとなしくじっとね、暮らしてみましょう、こやつとかに暮らしてみましょうみたいな話にはなりかねないですね。そうすると先ほど言った通り、どの塩梅にするかですよね。今の生活をどんぐらい維持して、どんぐらい省エネとか脱炭素を進めるかっていうのは結構なんていうか難しいバランスになってきますね。難しいですし、あとこれ個人個人で、じゃあ自分はこうしようって思っても、何も何の効果も得られないです。はい、確かに私一人でもう今日から電気使わないって言ったところで、もう世界から見たらもうこんなプチですからね。いや、まあそれもそうですし、いやでももしかしたら伊藤さんが使われてる電源っていうのは北陸電力から作られた水力での電源なんて全然使っていただいていいですよという電源かもしれない。ああ、そうか、使っても使わなくても別に変わんないぐらいいっぱい発電しますからね、再エネっていうこともあるかもしれない。そう、逆に今使っていただいた方が抑制、電力、電圧抑制しなくていいんで、じゃどんどん使ってくださいっていうのは。なるほどですね。なんか、そういうのを考えると、結構その一般の方というか、本当に小さい単位の方に、物理的な行動を求めるのって結構やっぱ大変そうですね。なんで、この伊藤さんがね、例えばこの、YouTube などで、いろいろな情報発信と合わせて、そういう一般の方々にその啓蒙的な部分もあろうかと思うんです、はい、ところがこの話の僕の話だけになると、なのでこれ一般の方々は何も考えない方がいいですね。もう神が何かもうやってくれるのを待ちましょう、っていう話になっちゃって。なるほどですね。なんかそう感じました。そうするとね、非常につまらないですよ。ただだからそれはただ別に何も考えずに何もせずに上が何とかしてくれるんでしょうではなく、我々がいやこれ考えたら我々その一個一個の家庭ちっちゃい部分にそういった再エネとかの負担を、ある意味負担を任せるんではなく、上でちゃんと全部まとめてくださいよという声を上げていただけた方がいい。なるほどですね。もう手に取りやすい形にまとめてくださいよっていうそこですね。だから逆に言えば、じゃあ例えばいろいろスーパーで物買うにしても、なんか再エネ加湿とか勝手に入れちゃってよぐらいの方がやりやすいかもしれないってことですよね。そうです。なるほどです。わかりました。ありがとうございます。
富山で、地域の土地柄に合わせて脱炭素を進めるってとっても大事だと思うんですけど、はい、なんか地域のその活性の仕方とか、いや富山市のなんかなんだろう、ここが特徴みたいなものって教えていただけますか？難しいですね。あの富山市ではなくなっちゃうんですけども、はい、県で言うと、あの先ほどまでの話から言うと、例えばトヨタとかそういった大企業があればいいんだよねっていう話で言うと、例えば富山県の北部の方で言いますと、あの YKK という大きな企業があります。でタクノ、はい、そうです、タクノ、はい、はい、YKK で、あちらの企業が、あの、黒部や、あと、ウォーズといったの、富山の北の方に、工場屋の本社などを構えてるんですけれども、そこで、吉田会長さんの、その、利益、会社に対する利益を、地域に対してどう、貢献していく、還元していくか、貢献していくかっていう話が、別個にありました。で、それが元で、今、黒部の方に、パッシブタウンというふうな街ができて、はい、で、パッシブタウンですとか、あと、K タウンとか、パッシブハウスなどといったような形で、省エネルギーや、これからの資源の削減、これ、少子用通を考えた街づくりっていうのを今やっております。そうなんですね。でこれができるのも、その地域 に対して需要があって、で、それを、先ほどの話、一個一個じゃなくて、企業というふうな形ではありますけれども、企業が全体をコントロールできる、はい、プランニングできる、うん、これがあるから、一つそのこれからの未来都市の形として、今作っていってるところがあるんですね。おお、そうなんですね。だからこれ、じゃあそこに作る場合に、これは当然北陸の地域ということになりますので、北陸の地域でどうやってやったら、より少子用通になったり、少子源になったり、どういう暮らしの形を作っていったらいいんだろうかということは、その中でやはり研究をされております。そうなんですね。地図があるんですが、富山県の特徴っていうのが、いくつかあります。で、その一つが、車の所有台数です。おぉ。1件あたり、これ北陸全体的に高いんですけど、富山は1位か2位なんです。そうなんですね。だいたい住宅、1住戸あたり、2台前後、通勤などに使う車を使う率、これが確か日本全国トップです。そうなんですね。で、その一方で富山市っていうのはコンパクトシティ政策というので、はい、非常に名高いんですけども、ここものすごい不思議なんで、ちょっと話がそれます。なぜ車の保有台数が多いというのが一つあります。へえ。もう一つあるのが、ちょっと西の方になりますけども、三居村ですね。三居村？三居村。散らばるの三。あ、三居村。はい、散らばる方ですね。はい。散らばる居住の村と書きます。はい。ですね、これも、地産地消に近いような、適材適所。田んぼがずっといっぱい一面にあります。そうですね。はい。で、その田んぼは、俺が田んぼがここにあると。で、その時に、住宅街があって、住宅街からわざわざ何キロも離れた田んぼまで行くのはおかしいですね。はい。はい、なので、その田んぼの横にお家がある。で、自分家の田んぼとお家っていうのがこう、ポツというふうにあるんですね。素敵。で、この暮らし方が非常に昔からあったわけですけども、それが現代になったら、これのコンパクトシティとは全く逆なんですね。そうですね、散ってますもんね。これが富山の特徴であります。お家が多い。そうなんです。知らなかった。いうこと聞きました。で、ここに対して、じゃあそのエネルギーをどうしていくかっていう話になってきますと、はい、一つあるのが、今後、そんだけ保有している、全国平均の倍近く保有している車ですけど、これが間違いなく EV 化していきますよね。はい。で、EV 化していくっていうことは、電気需要が非常に上がってきます。はい、電力需要。で、その分ガソリンが減っていくのかなという気がしますけども、はい、じゃあその電力需要は、
大きなバッテリー、蓄電池を抱えたものが、はい、富山県内に、まあ、数十万台あ、はい、生じることになりますので、非常に大きなエネルギーのバッファーにはなる。ほー。で、今例えば三月さんのリーフとか車からまあ、V2H で、まあ、この仕組みが完成すれば、だいたい、2日から、まあ、最新の新しいやつなんかだと、4、5日、住宅のお住まいを、ね、賄えますので、それこそ、まあ、災害時などにおいても、系統がなくても、いや、うち車ある。しかも、2台あるから。じゃあ、週間で行けるなって。すごいじゃないですか。堀先生、なんでそんなお話を隠してたんですか？なんで交通だったんです。それってでもすごい話ですよね。EV で蓄電池がめちゃくちゃ多い県ってことですもんね。なりかねないです。ほー。なんかそれってすごい富山県の脱炭素のヒントになっている気がしてしまうんですが。でも多分この辺は僕が個人的に考えるっていうよりも、じゃあその仕組みをうまく使えるのは、まあ、もちろん個人でね、自分家だけで運転したりすることもできるかもしれませんが、一番いいのは、じゃあ例えばね、隣の村で余ってる PV が余ってるらしい。で、今俺の車がうちに止まってると、はい、余ってんだったら、それ、うちの車に入れといてっていうことができないといけない。そこも融通ですね。一軒一軒で独立しての話だったら、それはできるかもしれないですけど、うん、本当の意味での、その平準化や融通、効率化っていうことを考えたら、うん、その余ってるものをそこに持っていく。例えば、全体的にエネルギー需要が減ってるから、例えば水力の分を持っていきましょうか。PV の部分持っていきましょう、うんうん、今足りないので、逆に今じゃあちょっとこのままだと火力発電所を動かさないといけないから、今ちょっと使わせてください。ほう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 。お宅に止まってる車に電気溜まってるやつ、あれ使わせてください。はい、うんうんうん、これがこの仕組みをね、作んなきゃいけないです。ああ、それなんかすごくいいですね。なんかそれって富山の本当にね、車をたくさん持ってるからこそできることですよね。うまく融通もできれば。で、この融通を、じゃあ誰がやるかって言ったら、これ電力会社しかないです。今の技術だと電力会社さんしかできない。そう。で、いや、電力会社というよりも、例えば勝手にここで、今俺うち余ってるから売る、今くれとか、はい、それができないので、全体を管理するところが必要になりますし、はい、あとその仕組み、システム作り。はい、例えば、うち今 V2H で今使ってた、ちょっと引っ越したんだよ、そしたらここの V2H はこれメーカー違ってなんかできないらしい、はい、これダメなわけです。そういうのがあるんですね、うん、なのでこの辺は今後絶対に必要になってくる仕組みなんだけれども、ここを誰がやるのかというよりも、どのようなスタンダードができてくるのか、今後例えばなんかプロトコルを共通化するであるとか、はい、なんかレギュレーションを作っていく。で、昔の VHS とって言っても伊藤さん分かります？分かりますよ。分かりますか？ VHS とね、ね、このカセットの種類ですよね。そうそう。とか例えばテレビなんかにしてもそうですけども、さまざまな液晶とか、なんか目線が違うとか、方式なんかの違いによって消えていった技術なんてもいっぱいあるんですけど、はい、これをまた今回も同じようなことやったんじゃダメなんです。今ってでも逆、そういうの起きてますよね。なんかそうやって企業が先ほど言ってたみたいに、勝ち残りのためにうちを流行らせるって言ってわざとね形を変えるみたいなことが起きてるんですよね、きっと。で、今は、PPA などが、こう、乱立していく形になって、はい、じゃあ、そのうち統合していこうかなという形になっているのかもしれませんけれども、うんうん、富山県で、はい、例えばある地域、地区、ここで、その仕組みを全部作りましょう。いう開発ができたら、はい、できる。
これができるのが僕はあの地方都市としての強みかなと思ってます。例えばこれ東京でやりましょうって言っても、うん、多分人口が多すぎてめっちゃめっちゃで収集がつかない、収集つかないですし、うん、じゃあどこの PV をなんていう話になって、ちょっともう全部飲み込まれちゃうんですね。はい、うんうんうん、でここがフットワーク軽くできそうなのがやっぱり富山県かなと思っています。あ、ちょっと先ほどの三挙村などでも、はい、あのこうパッと見1軒だけあるんですけども、いやでもうちはうちで使ってる電気とかはなんかね、あの富山のどこで使ってる自然エネルギーでやってるんだと。でうちに止まってるトラクターやあの自動車トラック、これにはあの電力会社さんがなんか勝手に電気貯めたりあと使ったりしてくれて、あのみんなであのゼロエミッション達成作ってるらしいよっていう、うん、あ気にしなくてももうあの普段の通りできるようなシステムっていうのがあの作れるんじゃないか。でそれの実証と言いますかね、普及もできるのが富山県じゃないかなとも思ってます。あ、そうなんですね。いいですね。でもなんか本当にできそうな気がしてきました。なるほどですね。ぜひ堀先生は都市デザイン科の先生ですから、ぜひそれを期待しております。これがね、何もできないです。本先生だと使ってる方もね、まあ、そういうシステムになって、まあ、電気ない時はなんか、ね、融通してもらえるし、余ってる時は隣の人喜んでるからいいよぐらいな、非常にシンプルだと思うんです。そうですよね。それを実現するのは難しい、うん、なかなかその辺の難しいところっていうのはやっぱりあれですか、皆さんで同じ方向を目指すのが難しいとか、なんかそういうこととかなんですかね。例えば先ほどのその仕組み作りを、例えばじゃあパナソニックさんがやりました、はい、いや三菱さんはうちを、東芝さんをってなるのか、じゃあみんなで一緒にやりましょう、はい、こういった部分が問題になりますね。難しいのかなってことなんですね。ありがとうございます。堀先生ありがとうございます。僕の本当は専門という言い方も変ですけど、はい、専門の一部として、室内環境とか空気質って話があって、はい、で例えば今のコロナの話があるので、はいはい、そちらの方で、まあ、先ほどのあの制度とかと、はい、エネルギーに関する制度とかと一緒で、はい、やっぱりこう皆さんあのぜひあの最後に言いたいことね、はい、言いたいこととして、あの皆さんやはりこう何のためにかなと、誰のためにかなっていうことを、まあ、ぜひ考えていただきたいなと、まあ、目的を間違いないようにしていただければなと思っているところです。なるほど、 ありがとうございます。、はい、ありがとうございます。とても勉強になりました。私もいろいろハッとされることもいろいろたくさんあり、とっても勉強になりました。あのぜひですね、あのパッシブターンというところと三挙村に始まって見学に行ってみようと思います。ぜひ、うん、お越しいただければと思います。はい、あのコロナが明けたらぜひ大学にも、お伺いさせてください。はい、あのその頃はちょっと引っ越して段ボールはちょっと片付いてると思いますので。わかりました。